ゆうきとネキの好きにやる TP イエーイ、銀の盾が来たよ銀の盾さんでございます。すごいね。私なんかなんだかんだ初めてかもね。意外ですけれども、銀の盾実はね、そう、あんまり YouTube さんと関わりがなかったんですよ。そうね、そうなの。だからっていうのもあって、めっちゃ嬉しいですね。いや、やっぱりこうしてみるとね、形になったっていうのがね。すごいですね。こんなに興味を持って見ていただけるっていうこと自体がすごい嬉しいですからね。いや、すごいなんかそれがみんなの思いが結晶になった感があって嬉しいなと。だって10万人ってこうさ、インターネットの数字で見たら、まあなんとなくそのまま受け取れるけど、いざ人間が10万人そうですよ。そうですよ。結構なボリュームだと思うんですよ。そうメッセとかだよ。そうね。そう。メッセに席なく人を並べるみたいな感じになるよ。ぎゅうぎゅうみたいな感じになりますよ。すごいですよね。いや嬉しいな。みんなもいいのかい？いいのかい？本当に本当に我々にそんなに興味を持ってくれてありがとう。いやでも私たちの番組は好きなこと好きなようにやってますけど、他のみんなはすごい結構真面目にやってくれてるから、そうもっとこうなんていうかおしとやかに、そうだよ投稿しているね。なんでね、そういうこう寒暖差も含めて寒暖差、これからもあとここ結構そのほらマーベル界もそうだったし、特集をそれぞれね、確かにきっとやったところで来てくれてる人が、そうですね、そうですね、全く我々のこと知らない方々ももしかしたらね、いやそうですよね、全然わかんないけど、それこそマーベルとかポケモンとかに興味を持って見に来てくれたっていう方もね、いらっしゃるかもしれない。結構はでもそれこそマーベルポケモンなんかは魂にね、あとそうかハリーポッターも最近だとあれですね、そうとかその辺は何でしたっけ、女子の会とかさ、そうなんか女子の会流行ったのマジ何？あと平成とかさ、確かに確かに、きっと時代を共にした方々もね、集まってくださってるのでは。そうですねそうですね、確かに同年代のオタクのあるあるみたいになってるのかもしれないね。だから本当にいざお会いするといろんな人種の方いらっしゃると、確かに、いや嬉しいですね。本当にいろんな方に見ていただき、ちょっと待ってなんかペタペタすんだよな。そろそろこれ触れていいかな。触れていいよ。今日のステージほらこのなんかこうでしょ、マスごとにさ色変わってさ踏んじゃいけないとかでしょ。そう敵が出してくる攻撃を見分けて、なんか今はピンクに移動しなきゃいけないとか、今黄色に移動しなきゃいけないとかになる、14のさレイドバトルだね。あるよね、こういうのね。あと我々もこれでしょ、ターンごとに属性違ったりとか。そう私たちあれじゃない、ターンごとにさ前に出てくる方が違うんだよ。炎か氷か変わるやつね。魔法炎の人と氷物理の人が交互に来る。だから魔法も物理もね、ターンによって反射されるステージ。そうでも中ボスだから完全に防ぎ切ることもできるんだと思う。知ってれば仕組みを。そうじゃああれか、ギミックというか、もう初見だけか大変なのは。あとはでもやっぱ結局覚え芸になってきても大変なところは絶対ありますよね。ちょっとね相談もいただいてるので紹介していきたいと思います。おからドーナツさんからいただきました。あおちゃんねきこんすきキノコップ TV 登録者10万人おめでとうございます。ありがとう。年始に送らせていただいたエマのお便りの続きにはなるのですが、エマの裏に書いたお願い事、実はキノコップ TV 目指せ登録者10万人でした。嬉しい。年始の時は10万人に遠かった数字の記憶があるのですが、あっという間の達成でしたね。そうでしたね。僕自身もお願い事が叶って嬉しいですということで、いやありがとうございます。もうね熱心に応援してくださる皆さんが、もう番組の設立当初からね、こう応援してくださったおかげですので、本当に嬉しいなと思いますね。まあ1年ちょうど経つあたりでね、こういう節目って嬉しいですよね。いや本当ですね。そう1年で10万人十分ありがたい話ですよ。本当にすごい。じゃあもう10年続けて100万人みたいになっていくの。100で金になると、いやいいですね。じゃあ10年続けて金も目指しちゃおう。どっかでブーストもしないんだね。コツコツか。コツコツ。なんかみんな特に理由なくずっと再生しといてくれればいいんだと思う。そんな身も蓋もない。もう理由なく、もう家にいる時 BGM 代わりに流してよと。
あれね、お店とかで流れてる感じね。そう。じゃあ環境映像みたいな感じで。そう。お魚がさ泳いでる映像と一緒よ。ここもう水槽みたいなものだからね。宇宙という水槽を女子高生のコスプレをした人たちが。わかる。こういう生き物をそこに佇んで佇ませているというね。そう飼ってるみたいな感じで思っといてもろて、というのでどうでしょうか。これからもね、10万人の先もさらにね、キノコップ TV のみんなで目指していけたらと思っていますので、ぜひ皆さん応援よろしくお願いします。そして特にそれを記念したわけでもないんですが、番組公式の LINE スタンプが出ました。やったー。またこちらもすごいタイミングで。そうなんですよ。いや嬉しい。はい、こちらね、イラストレーター夢之内さんによるゆうきとねきの好きにある TV の完全新規書き下ろし LINE スタンプが発売中となっております。さらに全16種類、日常生活でも使い勝手抜群のラインナップでございます。いや我々が使いやすいんじゃないかということで、お願いしてたんですけど、私たちはね発注する段階だと OK ありがとうよろしくで、こんな感じだと使いやすいかなみたいなふんわりしたイメージだけを夢之内先生にお伝えしたんですけど、夢之内先生がですね、なんかきっと同世代のオタクなんだろうなっていうなんでこんなしっくりくるんでしょうね。さすが兄弟久しぶりに見たよ私。そうね。あと興奮する海外のオタクね。そう。なんて言って正式名称がわからない。数々のネットミームを感じる作画になっていて、でもちゃんとね可愛さも残っていて、ちょっとなんかネキのスタンプ短美なの多くないですか？やっぱりイメージこうなんですね。興奮するようなの私とかってブレてるよ。なんか多分ね、元気なやっぱ躍動感あるのがゆきさんなんだと思う。だから一応ね、出来上がった動画のなんかチェックとかもするわけですよ。チェックの時ってもちろん私は喋った内容をぼんやりは覚えてるから2倍速とかにしてみたりもするわけ。2倍速の時の私の動きの速さやばいから別になんかさゲームのバトルを2倍速3倍速にした時みたいにならない？そうなる。すごい動いててマジでなる。そう、私多分ね倍速にしてもあんま動いてないのかもしれない。ネキ動いてないです。個人的にはね、このね好きにやろうのね、狐のお手手がめっちゃ可愛くて、これ可愛いですよね。最初ね違うお手手だったんですよね。そうでしたよね。でもこれをちょっとスタッフさんのこだわりで、狐のお手手にしてくださいって言ったら、めっちゃ可愛い子狐のお手手にしてくれた。ちっちゃいお手手可愛い。可愛い。そうなんですよ。いやでもね、夢之内先生普通の絵ももちろん、めちゃくちゃ素敵なんですけど、こうちょっと夢川系のぶっちゃけ何でも描ける先生なんですけど、でもやっぱ SD キャラの名手なので、すごいもうありとあらゆる多分英知が生きてる。そう SD だけどちゃんとそのなんか細かい表情というか。そうなんですよ。やっぱすごいんだと思っちゃった。なんかさ、その頭身がそのまんまで綺麗に描くのはそれも難しいけれども、このサイズ感でさ、できる限りの表現をしてくれてるわけじゃない。そうなんですよね。なんか可愛さも保ちながらちっちゃくして、でもその最大限にちゃんとやりたいことはやってくれてるっていう表現力みたいなものが。私やっぱりゆうきさん OK で、私ごめんなさいなのすごいこの割り振りっていうかもう分かりすぎる。そうその興奮するよなみたいなやつをね。そうあとさ、嬉しいのね、きおもろくない？これ私大好きなんですよ。これ嬉しい。なんかさ、ちょっと90年代風の目がさ、本当こういうわかるね、チャオの目してる。そう漫画の目してるのすごい嬉しい。めっちゃわかる。あとさ、ごめんなさいの時にさ、ここにさ狐乗ってんの可愛いよね。そう、一緒に謝ってる。一緒に謝ってる。あいつがしっかり者だっていう設定までね、先生拾ってくれてる。うちのご主人がすみませんみたいになってて、でもね、そういう夢之内さん絶対番組も見てくださってますし、多分ネット文化にもめちゃくちゃ精通。だってすごいよね。なんか草のやつもそうですけど。そうなのよ。この感じね。
私実は養成夜行っていうのを自分の、個人の歌活動の時にやってたんですけど、その時のイラストも夢の内先生にお願いしていて、それからずっとあとね、もちろんこいつらのそうなんですよ、夢の内先生なんですけれども、いやすごいもう本当専属でめちゃくちゃ、素敵な絵をね、いろんな方描いてくださってますけど、やっぱ解像度深くてありがてえ。そうなんですよ。私たちやっぱさ、言うたって生身の生き物感が出ちゃうけど、やっぱこうなるとさ、変な話だけどコンテンツになるよね、ちゃんと。IP だって思った。すごい。いや嬉しい、みんなにもねぜひポチポチしていただきたいですし、私たちも送り合いましょう。いやだって絶対使いやすいもん。そう絶対使いやすいよ。キャーとか基本ずっと使ってるでしょ。ね、おめでとうとかも可愛い。そういいよな、いいよな。嬉しいと興奮するようなもずっと使っちゃうよ。そう。あとハテナ、それ好きもいい。ハテナすごい好き。ハテナの時だけ解像度高いの。なんかこういう時だけそうなの。さこれこう見るとさやっぱ似てるよね。似てる。ちゃんと。そう。いやそれすごいんだよな。なんかお面かぶっても似てるのすごいですよね。ね、いやそうということでね、今回は LINE スタンプをちょっと記念しまして LINE トークをしていこうと思うんですよ。LINE について。さすがに。ちなみにこれ決して提供案件ではなくて、私たちがもう LINE をなんかこうなんですか、生活の中に導入しすぎているから触れるだけです。もうさすがに LINE やってませんは通用しないですよね。これ逆に今 LINE やってませんっていう返事が返ってきたのって、お前と連絡先交換したくねえからって意味だと思ってる。正直たまにさ本当にちょっと今年離れてたりするとさ、なんかショートメールでみたいなさいらっしゃいますよね。あとね最近だと、少しずつ増えてきたのが、やっぱり海外の方だと LINE じゃないアプリだったりされるんですよね。あとね、若い子って言い方もあれなんだけど、若い子はなんかインスタの DM らしい。そうだから私インスタの DM って今まで見たことなくって。いやそうなの。そうそれこそアメリカでマオマオの吹き替えをしてくださってるエミちゃんと私仲がいいんだけど、連絡の方法がインスタの DM なんですよ。すごい、そっかと思って。まあ別に猫の写真を送り合うぐらいの感じなんだけど、なんか普通のやり取りをあそこでするんですね。そうらしい。そうなの。ちょっとびっくりしてんだけど、でもやっぱりさ主流はどうしてもLINE に、まあね我々もそれこそ LINE でやり取りとかしますけどっていうので、いやめっきり電話とかもしなく。電話ってなんかちょっともう怖いよね。もうわかる。そうなの、電話怖いんだよ。電話かかってきたら怒られると思うもん。もうほとんどだからマネージャーさんだったりね、お仕事の時のなんかもろもろの連絡ぐらいな気がするな電話って。そうなんか温度感の共有が必要な時はやっぱり電話の方がいいんだけど、それもさ結局 LINE 通話になっちゃったりとかするから、うちはやっぱ親との連絡とかは全部もう LINE かも。そっか。親が使ってくる LINE スタンプ謎じゃない？どういうの？例えばなんかさ、いつそれ買ったのみたいな、なんかなんていうんですか、なんでそれダウンロードしたのみたいなやつ買ってたりするんだよね。なんだろう、言ったらあれですけど、ちょっと一昔前に、いやなんなら二昔前に LINE で流行ったみたいなスタンプとかを今使ってたりして、じゃあ当時使えないみたいなそうねあったりして、すごい謎なんですよ。まあ私はねそれこそ自分のコンテンツのなんか LINE スタンプが出たりすると、親にそれをそのプレゼントみたいなで送ったりするんだけど、使ってよみたいな、むしろそっちを使ってよって思うのに、そっち使ってないんだ。そうなの、全然使ってくれないんですよ。じゃあもうこの好きにやるスタンプ送らないとね。でもさこれさ、親にはさわかるんかと思って、このイエーがあれね、イエーがそうそれ好きがわかるんか。でも来たみたいなやつとかね、どうだろう、今までよくよく考えてみたら、まあ狐面はつけているものの、私が出てるスタンプじゃなかったから、だって言ってしまえばね、キャラクターだったり。そうですよ。それこそキメプロとかも私が描いたキャラではあるけど、私ではなかったから嬉しいかな、ちょっとは。そうだよ。これはまあ夢の内さんのおかげだけど我々でもね、ある存在。嬉しいよね。だからなんか私
すごいなんかもうなんか常識の範囲内であればみんな勝手にこのキャラクターの話作っていいからね。でも私今気づいたけど嬉しいの、こういうポーズ、よくしてるわ。してるよね。してる、よく見てるなって今。すげえ。ここのサボテンだみたいな。あれだ。してるね。それこそインスタとかでネキの写真よく見るけど、よくこうなってるけど、なんかもうポーズ何したらいいか分かんなくてこれしかできないからさ。そんなことないよ。ネキはどっちかというとポーズ取るの上手くないですか？なんか頑張ってる。頑張ってたんだ。かわいい。動きがほらないからさ。そっか。ね、そう考えるとかなり我々掴んでくれてるから。そうだよ。ほぼ娘だと思って使ってもらうしかないよ。そうだよ。親にも。そう。お母様。ネキも親にも送ってくださいね。送る、分かった。ネキの親 LINE します？ LINE するけどね。なんかあんまり父親とかは全然オフな感じで。はいはい。確かに最後に親としたLINEなんですか？なんか了解とかなんかそんななんか迎えに来てくれてみたいな。実家帰るのになんか承知したみたいな、なんかそういうなんかね、そういう報告的だったけれども、うち母親が本当にザ女の子みたいな感じの人だから、なんか可愛らしい、なんか知らないよくわかんない女の子のスタンプみたいなさ。あれマジでどっから発掘してきたんだみたいなスタンプ。何のキャラなんだろうっていう。そう使ってる時あるよね。アニメキャラでもなく、そういうことですよね。多分なんかその LINE スタンプのデザイナーさんがちゃんと書いてるやつなんだろうけど、可愛いやつなんだけど、なんだか私には全然わからない。どうやったら出会えるのそれにみたいな。可愛いんだけど確かに。あるよね。あるある。そうだよな。あとなんかハワイで踊ってる女の人みたいな。なんだろう。ごめんちょっとわかんないかも。だから多分我々っていつも本当にジャンルがはっきりしたものに触れてるから、確かにノージャンルのものになんか、確かに。でもいわゆる例えばなんですけど、私とかだとあると番組のその何でしょう、写真共有のための LINE とかがあるわけですよ。例えばそれこそなんかヒロアカとか窓マギとかさみたいなのがあったりして、でなんかイベントの後にじゃあこの写真載せて平気ですかとかっていうのをこう確認するための確認 LINE みたいな合同 LINE みたいなのがあったりするわけですよね。今の例えなんですけど、そういうのがあった時にその番組以外のスタンプって押していいのかみたいな気まずさあったりするかも。作品ね。そう一応持ってるけど嬉しいし、やっぱ自分のキャラもね1,2個スタンプになってたりもするので、あとねたまにやっぱ声出るやつとかあったりとかして嬉しくて買っちゃったりしてるから持ってはいるんだけど、その適したやつがない時に他のスタンプって使っていいのかなみたいなのがなんか意外と人の親密度によって違ったりするのを気使うなみたいな。特に特定作品はね避けた方がってなるから、そうなるとやっぱり LINE スタンプって絶妙な何でもない緩さがすごく重宝されますよね。だから多分そういう時にその出どころのわからない可愛い女の子のスタンプでめっちゃ重宝するんだと思う。私それではいわゆるかなへいさんとかのうさぎちゃんとかがすごい流行ったんじゃないかなって思ってて、いや私もかなへいさんのスタンプめっちゃ持ってるんだけど可愛いし、そう持ってるしなんか使いやすいなってやっぱ思った。あとスティッチよく見るかも。スティッチとあとさ、なんだっけ有名なアライグマの子ラスカル。有名なアライグマの子って思ってるんですか？ラスカルのこと。なんかまあそうなんだけどさ、可愛いよね。私ねお手柔らかにっていうカニのスタンプ、でも私ね木からそれ来たことないかも。ここはさもう変なスタンプ使い放題じゃん。確かにそう。私たちは逆にいつも使えないスタンプを使い合う。何それみたいな、何パチンコみたいなさ。そう私はねすぐね宇宙規模の感謝っていうねパチンコみたいなスタンプ使いますね。ここはさなんかあえて変なスタンプをなんか試してるよね。そう。あとなんかおそらくなんでしょうねこうAI 生成したのであろうなんかメキシコの方をイメージしたスタンプみたいなのがあって、なんかとりあえずテキーラ飲もうぜみたいなやつが、私テキーラ飲めないんだけどなんかめちゃくちゃな翻訳ついてるみたいな。そうありそうでない洋画のスタンプとか大好きで。あれ系ですよね。そうですね。めちゃめちゃ強い洋画の俳優さんをイメージしたスタンプみたいなので、イエスかノーかだ答えろみたいなのとかそういうのなんか RRR みたいな RRR じゃないやつみたいな。そうすぐ使っちゃう。普通に送ったらびっくりされちゃうやつね。そうなの。すごい陽気な女性がめっちゃこうやって踊ってるやつとか使っちゃうな。
ここはねかなりこうトリッキーなものが通常ラインになっちゃってるから。そうかも。ここでの LINE スタンプのやり取りはやっぱちょっと逸してるかも。してるけどたまに本当に普通のスタンプ来たら今日具合悪いのかなってなっちゃうじゃない。確かに。私がだってネキに私がスティッチの了解ですを送ったらさ、ちょっとどうしたんだろう、嫌われたのかなみたいになっちゃうよね。そうだよ。そんなあおちゃんからスティッチとかあとラスカルとか来たらなんかあったのかなって思っちゃうから。私だってスティッチ挟む時もあるんですよ。スティッチ好きですから私。スティッチはまあね。そう、これすごい意外がられるんだけど、私スティッチ好きなのよ。意外とね。そう。一回でももらったことあるかもしれないスティッチ。そうですよね。ゆきさんのスティッチが私のミッフィーだと思うから。そうだ、そうだ。ネキミッフィー使ってる。そう本当だ。私ね割とミッフィーかもそこが。可愛いよミッフィー。なんかちょうどいいんですよね、彼女ね。わかる。そうですね。ミッフィー本当になんだろう、誰が見てもほっこりするし、でもなんか表情ない感じがちょっとネキにも似てるって言ったらあれなんですけど、なんかこの感じがね、そうなんかヒュッみたいな感じがちょっと似てるかも。なんか了解みたいなやつ。そう。多分だからスティッチそうだから似てるんだと思う。そうかも。元気だもん、なんか動きあって。そうなの。スティッチはそう私が見てても嬉しいからみんなも嬉しかろうと思ってスティッチをして。見てて楽しくなるっていうか。あとポケモンかな。あ、そうね。ポケモンはねひっきりなしに新しいスタンプが出るからいろんな絵で、だからすぐ使っちゃいますね。あとはね LINE フレンズみたいなさ。あ、そうですね。ブラウンくんとかコニーとかね。あ、そう。なんかそれこそ BTS さんとなんか LINE フレンズのやつとかもありますね。たまに使うかも。単純に大学の時とかこのオタク層じゃない友人がそれこそ BTS とか韓国系好きな子が多いから、大学の友達から送られてきた韓国のアイドルさんのスタンプが超でかくて、その等身スタンプみたいなのが来て、そんなでかいスタンプあんのと思って、画像じゃないっていうね。そうこれは画像貼ってるやんっていうめっちゃでっかいスタンプ来て、すげえ面白かったからそのスタンプ買っちゃった。私も知らないけどそれ買うやつありますよね。インパクトでねうっかりお迎えしちゃうっていうのありますよね。だから結構スタンプから作品とかその存在を知るってあるので、ありますね。多分だから我々もありますよ、好きにやる。あ、そうだよ。スタンプからの人。そうだよ。みんなが使ってくれることによって、もしかしたらワンチャンね広がるものがあったりするかもしれないですけど。あとね LINE といえばやっぱ使い方系の話もありますよね。それこそその既読スルー許せる許せない問題とかで。でもさ、これでも既読スルーを許せる中になったら一番いいよねってことよね。そうですね。そうですね。そういう人だなと思われるっていうのが一番生き方としてはいいし。そう、多分なんか読んだんだな、了解で済むっていうか。そうですよね。でもね私ね割とねその自分が不快にさせてたら嫌だながあるタイプですごい早くつけちゃう。で既読をつけたら絶対に何がしか反応をしないと不安になっちゃうタイプというかのはありますね。それこそその今返事できないなみたいな時はとりあえず反応みたいなやつ。ね、下につくちっちゃいやつ。あれが出てきてからだいぶ助かってる人多いよね。わかる。あれはさ文章における丸なんだよね。あと一応見たよっていうね。そう今見ました、今ちゃんと返事できませんのマークにはなったりするかもな。でも私本当にあおちゃんとやり取りしててすごいいいなって思うのが、やっぱりレスポンス早いからレスポンスが早い人っていうのはちゃんと仕事できるんですよね。これね一つちょっと本当にあると思ってて、すごい忙しい時とかは全然仕方なくて、極力私も確認してこれとりあえずちょっと考えなきゃいけなかったです。じゃあはい確認します。後ほどまた送りますみたいにね。そうするようにはしてる。2時間後にはみたいな。でもそれしとけると自分の中でも一個タスクがそのなんだろうなチェック表があるというか、実際やっぱ貯めとくとね、一気見すればするほどね一個の情報の流度が下がっていく気がして、だからやっぱ一個ずつなんだろうなショートタスクをどんどんこなしていく方が長いタスクにするよりも、そのなんかマルチタスクにするよりも、なんかシングルタスクでどんどんこなしていく方が
なんか多分正確だなっていう気がしてて、とりあえずやっぱり速さ大事だと思う。そうなんだよね、現代って早いからな、仮に間違っていたとしても早く回答を出してそう後から直すとかでもいいと思う。そうなんだよね、よっぽどじゃない限りは、やっぱ早いことの方が相手を待たせないことってすごい大事じゃないですか、みたいなのはあるよね。でもさ、それこそその難しい時もあるじゃなくて、例えばじゃあ友達と遊びに行くよみたいな、なんかもうちょっと緩いやつの時も、なんか何日から何日の間で遊べる日ありますかっていう風に投げられて、オッケーじゃあ確認するねみたいになって、その確認元に確認に行くわけじゃないですか。確認に行った先からの返事がここの人じゃなくてさらに奥の人に聞かなきゃいけなくて、この人たちもまだ返事が出てなくて、これもなんかその素材ができたらやりますみたいな感じだったりとかして、でちょっと素材ができたらやるって言ってるんでちょっと分かんなくてみたいな。でも素材ができたらやるっていうことをこの友達たちにまで共有する必要はないよなとか思った時に、これなんて表現したらいいんだろうね。ね、なんかグループじゃなくって自分がつながなきゃいけない立場の時ってね。そうなんですよね、だからちょっと返答次第でなんかね、そうって送るしかないな。なんか2週間待ってもらっていいみたいな、デッドいつみたいになる。でもさ、こんなに話してるけど我々のやり取りってさ、インターネットで見つけた変なものを送り合ってるだけですよね。そうそう、ネキと私は本当にインターネットで見つけた変なものを、そうですよね。これ古き良きインターネットの香りを感じた時に共有するっていう。無言で。そう。わかるとかでしょ。そうわかる、それなエロい。そうだった。そうここそんなやり取りあったっけって思ったら、なんか多分私たちの最後のやり取り、明朝体ってエロいですよね、わかるだと思う。あったね。そうでした。なんかね、多分ね、そうゆうきさんとはね、私グループじゃなくて個々でやり取りとしてるからなんでしょうね。そうですね。いやー面白い。いやでもなんか、おもろいと思ったことを時間とか関係なくぶん投げられる相手って大事確かになんですよね。時間なんてもう気にしたことないですよね。気にしたことない。だってネキいつ LINE しても既読つくもん。嘘。すげえ逆にすごい早朝とかだとつくから、寝なよって思う。起きてるんじゃなくて寝なよなんですよ。いやさ、あれ嬉しくなるんだよね、自分がさこんな時間まで起きちゃったなって思ってる時に、なんか既読つくと起きてるこいつ起きてるむしろさ、日中とかはつかないから、仕事中だよね。仕事中だよね。わかる。仕事してんだ、そりゃそうだよみたいになる。そうね、なんか既読は多分少なくとも相手を大事にしていればしているほどするね、つけるかなっていうね。そうかも。最近気づいたのが、あんまり人から LINE 来てないかも。いっぱいさ、なんか登録してさ、なんか黒猫ヤマトとか、企業っていうかクリニックとかさ、なんかそういうのばっかりになってこない？人の方が多いか。ちょっと人の方が多いかもしれない。本当、私朝とか起きて確認するとほとんど人じゃないんだけど。もちろん DM 的なのですか、なんですか、宣伝みたいなの受けてますけど、登録しすぎなのかな。力もめっちゃくるかなと思うんですけど、クリーニング屋さんとかさ、絶対これ見てる人ね、半数ぐらいは、いやそんなことないだろ。いや私も僕も人から LINE 来てませんって人多いよ。本当に？そんなことある？なおちゃんはまだ LINE の比率的には、こう人の方が多いんだ。人のが多いと思う。あとはあんまり私が企業系に登録してないのもあるかもですけど、すごい私がめちゃくちゃ重宝している公式システムみたいなので、リマインくんっていうのがいて、こいつが送ったものをリマインドしてくれるっていうその内容と、なんていう時間を設定するとそれをリマインドしてくれるというアカウントがあるんですよ。それいいな。めっちゃ便利で、例えばなんかその、なんか商品予約とかって何日からとかあるじゃないですか。でもなんかそれってなんかスケジュール帳に書いといても意外と流れちゃったりするんだけど、LINE で来るの、それが先に登録しとくと。それはでも見て、今これ一番上マネージャーさんなんだけど、あと全部ほらなんか人じゃないよ。嘘やん。ほら。でもディオールは私も登録してる。そういうのそう ST ローダー。これ系が多いんですよ、きっと。私もそうか、ちょっと見てみるね。いや
でもリマインくんと、でも仕事の内容あとちゃんとちゃんと人の香りがする。そうですね、割と友達と話してると思いますよ。でもお天気とかもそう LINE 天気めっちゃ便利。そうですね。でもなんかさ、これ人なのかな、なんか公式なのかわかんないのいっぱいあってちょっと面白い。そうかも。そう。でもマジョリカマジョルカ。そうマジョマジョとか登録してますけど、普通に人と話してると思う。なるほどね。ちょっと皆さんぜひ人率と公式アカウント率も教えていただきたい。マジか。おもろ。そんな差出ると思わなかった。そうだからもう既読を気にする気にしないじゃなくて、人かな人じゃないかなってまず。そう。確かにだって人じゃなかったら別に既読するですもんね。だからどんどん溜まってるの、人じゃない未読が。なるほど。そうか、じゃあバッチ気にならないタイプ？バッチもひどいよ今。むしろバッチ貯めてるぐらいですよ。ちょっと待ってね。マジか。結構そういうの気にする人？私バッチついてるともう超気になっちゃう。ちょうど1、2、3。ごめん、大きい声出しちゃった。そんなに？死ぬ。ダメこういうの。死ぬ。これ死んじゃうよ。だからメールとか6万とか溜まってるよ。多分なんかいっぱい登録したのが新しい LINE スタンプ増えちゃうよ。ね、これ人じゃないと思って。なんだろう、なんかね、何かの確認とかでほら来るメールとかもあるからさ。確認しろよ。ごめん、強く出ちゃった。いや、ちゃんとお仕事とか、あと人に迷惑がかからないようにというか、そういうのはちゃんと反応してるんですけど。もちろんネキのいつもの仕事ぶり知ってるから、そうじゃないと思うんだけど。何の6万くんの？なんだろうね。なんか YouTube のさアカウントのなんちゃらみたいなとかさ。なるほど。ああいう系じゃない？パスワードみたいな。そうか。でも Gmail とかだとなんかスポンサードとか分けてくれますよね、勝手に。本当？ね。そういうのはあったりするか。ね。バッチめっちゃ気になるな。本当？なんで？わかんない。なんかね、バッチがついてると私にパスが回ってきてるって思うの。なんかそのパスを回してあげなきゃいけないって思うから、基本的には絵文字でもいいから返事しなきゃみたいな気持ちになって、あとね、なんか私それでタスク完了してるところがちょっとあって、要はバッチがいくつついてるかで今やらなきゃいけないことが決まってるから、なんならだけど絶対やらなきゃいけないことは自分から自分にメールを送ったりしてる。それはある。そう、自分から自分にメールを送っとくと、それがバッジの数として残るじゃないですか。開かなければ、もしくはもう一回回復とかしなければ、まあちょっと LINE はそれができないんだけど、まあでもそれこそリマインくんとかみたいにする形で、まあそのバッジつくじゃないですか。そうすると今やんなきゃいけないタスクっていうのが数値化されるから、めちゃくちゃ自分のコスト管理ができるというか。LINE の場合多分じゃあこの期日までに考えなきゃ返信はピン止めしちゃうかも上に。そうですね。そうですね。ピン止め便利ですよね。じゃあどんどん便利になるよね。本当にピン止めしちゃえばあとはみんな人じゃないのが溜まっていくだけだから。あと個人的に LINE でめっちゃありがたいのが誕生日のプレゼントをそのまま送れるの、あれめちゃくちゃ便利ですね。そうね。私ね、誕生日っていうものが本当に忘れちゃう人なんです。人に興味がないんじゃないのよ。でも誕生日じゃなくてもいつでもお前の生は祝ってるから、別になんかそこにプレゼントやるっていう感覚がなくて、だからお前が生まれてきてありがとうっていつも思ってるよって思ってるからこそプレゼントを忘れちゃうの。だけど出してくれるじゃん。出してくれたら覚えてるよこれと思って、誕生日の人みたいな天城風みたいなできるから、あれありがたい。だからもう連絡網だけじゃないんですよね、 LINE っていうね。そうなの。ツールがね、なんか社会人の考えなきゃいけないタスクを肩代わりしてくれてるから、本当にかゆいとこに手が届くよね。これは本当に案件じゃないんですよ。本当に案件じゃない。いやみんなもわかるよね、そのぐらいね。でも本当どんどん使いやすくなってる。どんどん使いやすくなってる。ほら最近プロフィールも分けられるじゃない。そうなの。プロフィール使い分けられるんですよ。知らなかった。仕事用の人とプライベートとってなんか、例えばね、もう芸名と本名違う人とかでプレミアムかなんか登録すると、そうプロフィールねいくつか使い分けられるので、なるほどね。すごくね人によっては本当にそんなにねなんだろう。昼と夜でなんか特命係長みたいな人がもしいたら、そうまあでも本当芸名使ってたりとか今ね配信してる人とか多いから、歌手さんとかレイヤーさんとかさ、ニックネームの人と普
普通の、ね、うん、プライベートとで使い分けられるから、ね、ネットのお友達とかもね、うんいるかもしれないし、あ確かに便利ですれね。すごいなって思いました。あ、そうなんだ、そんなことできるんだ。そうだから私も全部一緒だけどなんかちょっとなんとなく違うの作ってみたりしてますもん。へえ、ほら容量とかもそうだけど台本そこで受け取ったりもするから。わかる。そうちょっとねあとV っていうかまあそれこそねスキンにあるもよくほら、動画のチェックを送ってくださったりとか、あ、容量も違うんだあれ。容量かななんだろうなんか入ってた方が私使いやすかった気がするからちょっと容量もしかしたら間違いないですよね。違ったら申し訳ない。プレミアムでいいんだっけ送信取り消しああ、はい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 。既読を送信を取り消しましたを表示しないで消せるやつね。あれも助かるよね。助かる。本当取り消しましたってやめてって思っちゃうもん。なんかさ、すっごいくだらないスタンプとか送った後に、いやいや何時だと思ってんだよと思って消したりとかすると、いや病んでるみたいになるのね。そうなの。なんか私すっごいさなんか恥ずかしいさそのご変換とかさ。わかる。そうなんかバカっぽいなみたいな時とかってさ、普通にもう一回ちゃんと送り直したくなるじゃない。だから送信取り消しのあれもつかないのもいいなって思う。なんかなんだっけな、なんかね、それこそグループ LINE で、この写真 OK ですかみたいなのに対してなんか OK っていうのを押したかったんだけど、履歴からこうやって適当に返事をしたらなんかなんか覚悟はいいかみたいなやつになっちゃってなんかさそれほど距離近くない人にすごい変なスタンプ送っちゃうとかさ。そうなの。やっぱと思って。あるある。あれ怖かったですね。わかる。そうとか思ってでも消すとなんか良くなかったのかなって向こうに思わせちゃうよねこれみたいなのも気使うよねとかあったり。取り消しましたを本当ずっと出さないでほしいって思っちゃってたから。そっか。まあでも取り消したかどうか分かった方が受け取り手的にはねそう推測する判断があっていいのかもしれないですけどね。LINE によってできたルールみたいなものってまた増えた気もしますしね。だってもうさ私学生時代これありきだったらやっていけなかったかもしれないもん。まあでもあったら便利だったなっていうこともいっぱいありますよね。そうですよね。だってさ私たちの時代って連絡網とかあったんだよ。連絡網で電話でさほら台風とか来るとさ今日って学校ありますかとかあるじゃないですか。あれを安倍くんとかから順番に電話で回していくっていうのあったじゃん。あったね。そう懐かしい。そうなんですよね。結城さんですからね。もう最後も最後ですよ。本当だ。すごい最後。最後も最後なんですから。そうだからなかなかわかんないんだからギリギリまで出るか出ないか出るか出ないかみたいになってたのが今だって学校でグループ LINE とかがあるらしいですよ。そうですよね。何でしたっけグループチャットでしたっけあれとかが学校であるらしいです。すごいな。あれ便利ですよね。そうとかもあるしいやちょっと LINE話はね盛り上がりすぎる。はい今回はここまでです。番組オフィシャルグッズ発売中だよ。詳しくは概要欄をチェック。この番組はまだ知らない好きとつながろうキノコップとあると人生変わるものをアビオットの提供でお届けしています。メンバーシップご登録いただくとメンバー限定の動画ご視聴いただけます。はいチャンネル登録と高評価番組 X のフォローあとねハイプもよろしくお願いします。はい、それではまた次回お会いいたしましょう。好きにね。杉田さんとかもそうなんだけど、そうかも。多分そういうタイプ。そうかも。ずっとわからない作品の話で例えをされるんだ。そうで理解を求めてるわけでもないっていう。おそらくなんかご自身が好きな作品のめちゃめちゃこれは面白いって思った内容とかを URL だけ送られてきたりするんですよ。ちょっと待って。で私と同じことしない。どういうことでなんて反応したらいいんだってめっちゃ考えるじゃん、先輩だからこっちは。そうかやばいと偉大な先輩に。そうですよすっげえお世話になってる先輩だからだしなんか考えてることも分かりたいわけ。